一日です。6時50分に起床して、ご飯を食べて準備をして7時20分ほどに家を出ます。で、30分から1時間程度車に乗ってで、8時から作業を開始してお昼12時まで休憩を挟みながら作業します。で、お昼ご飯が12時から1時で、ご飯を食べた後は、お昼寝などをします。で、1時から16時半の間、また、ちょくちょく休憩を挟みながら、作業を行って、で、作業が終わったら、また30分から1時間かけて、自宅に帰って、ご飯を食べて、そこから10時間なんで、趣味など、友達と遊んだりとか、